なぜ機能要件だけでは失敗するのか、Salesforce ×ERP を成功に導く新プロジェクトの推進の全貌ということで、機能要件から始めることがいわゆる良くないってことなんですか？失敗の要素めちゃくちゃあるなって思いましたね。こんにちは。システム組み立てチャンネルの大滝と新森です。今日はゲストをお迎えして柳生さんに動画を何百本と一緒に撮らせてもらってます気持ちはね、はい、気持ちはね、楽しいですね。でも楽しいけど悲しい思いを蘇ったりとかあの話みたいな、はい、まあちょっと詳しくは前の動画を見てもらって、あんなことやこんなことも、P ちょっと多すぎて困りましたけどまあいろんなことがあって、そうですね、はい、今回のこの動画ではちょっとまた話が変わるんですけど、なぜ機能要件だけでは失敗するのか、Salesforce ×ERP を成功に導く新プロジェクトの推進の全貌ということで、私たちフライクが ERP エンタープライズリソースプランニングって言われる、Salesforce といろんな IT ツールをつないで、企業の IT のこの基盤みたいなところを整えてますっていう話をしていくんですが、ただそれをしたいって言ってるお客さん多いものの、意外と企業は機能要件から始めちゃって、機能の丸×で間違えた IT ツールの選択をしてしまっている企業さんが多いと思ってます。なので今日のこの動画を見てほしい人はこの3つの要素になります。サイドシステムに投資をしたいけどまた失敗したくないな。これキーワードがサイドとまたですね。で、2つ目はこれまでのパートナーでは今後進むためには物足りないなって感じている。3つ目は単なるシステム導入ではなく組織改革やビジネスの発展まで一緒に考えられるパートナーを探しているっていう風なところを今日お話をしていきたいなと思ってます。前編と後編の2部構成になっていて、まず前編では機能要件だけではなんで失敗してしまうのかっていうのを新堀さんの方から深掘りをして、後編では具体的に ERP 導入をする時のフライクの実プロジェクトをどういう風に進んでいるのかっていうのをしっかりとノウハウまでこの動画でお伝えしていこうかなと思ってます。で、この動画を見ている方にはプレゼントということで、業務設計、システム設計のプロジェクトを成果物のサンプルをフライクを題材にしたサンプルをプレゼントしますので、結構作るのにも時間かかったので、ぜひ最後まで見ていただいて、このプレゼントを受け取っていただけたらなと思ってます。今日はこのラインナップでお届けしていきますが、お二人、まず今の意気込みを。意気込み。じゃあ僕からいいですか？はい。このタイトルでもあるんですけど、機能要件ってなんかめちゃくちゃ必要だと思ってて、でもそれがなんかなぜうまくいかない理由にもなってるのかなってめっちゃ気になるんで、すごく今回楽しみにしてますと。で、前の動画とかは割と失敗例の話も結構多かったんで、まあちょっと今日も失敗例の話は聞きつつ、うまくいく方法勉強して帰りたいなって思うんで、ぜひよろしくお願いします。お願いします。はい。新堀さん。私、機能要件ってすごくまとまってそうでまとまっていない。後でいつまとめたんですか？昨日です。回りましたね。まとまってるけど、まあ後ほどルンバの話が出てくるので、そこすごく聞いていただきたいな。ルンバ、お掃除機ロボットの話が出てくるんですけど、まあまさにあれ機能要件なんですけど、まあちょっと面白いお話ができるかなっていうふうに楽しみ思ってるので、お楽しみにください。では早速本編に入っていきたいと思います。では、なぜ機能要件だけでは失敗するのか、Salesforce ERP を成功に導く新プロジェクトの推進の全貌っていう話なんですけど、機能要件って何ぞやっていうところをしっかり定義をしていきたいなと思うんですけど、まず機能要件って何ですか？まあ言葉の通りですよね。システムで実現したい機能の要件が一覧でまとまってるものかと思います。でもなんかそれだけ聞くと十分そうな気がしません？必要ですよね。やんなきゃいけないことだと思うんですけど、さっきちょっと見て思ったのは、機能要件自体は必要だけれども、機能要件から始めることがいわゆる良くないってことなんですか？どうなんですか？機能要件ともう一個いるよね。なるほどなるほど。順番はもちろんどっちでもいいと思うんですけど、2個用意しないとダメだよね。あれ、お腹すいた、白ご飯食べたい、白ご飯出てきた、機能要件、あれ、俺滑ってる？いや、いいと思いますよ。っていうことだよね。そういうことです、そういうことです。今日の動画以上です。ありがとうございます。ちょっと理解ができないので、機能要件は必要ですと。機能要件だけでなんで失敗するんだっけっていうところを、ちょっと教えてもらいたいなと。もう一個が何か重要なものがあるってことですね。はい。教えてほしいです。まあ、
分かりやすく日常生活システムにするとちょっと分かんなくなっちゃうので、皆さんが今日は家を買う時っていうところをちょっとテーマにして、機能要件とは何ぞやとか、他に何がいるのかみたいなところをお話しさせていただこうかなというふうに思います。家買う時って何しますか、柳生さん。家買う時何しますか、何から始めますか。まず多分大前提、家って生活のすごい重要な部分だと思うんで、生活と照らし合わせて現実的なことを多分決めていくというか、並べていくというか、イメージしていくところから始めないとダメなんですかね。もうおっしゃる通りで、ちゃんと目的があって、それに対して家を建てるよねがあると思うので、この目的と家って紐づくと思うんですよ。なんでこれを普通家を買うときはしますと。ただこれがシステムになるとできてない人が多すぎるっていう話ですね。こういう機能が欲しいから入っちゃうので、じゃあ目的なんだっけ、さっきお腹減った白ご飯食べたいみたいな話とか、食えばいいじゃんと。なんでお腹減ってるのとか、なんでじゃあ白ご飯なのって、別にパンでもいいじゃん、ピザでもいいじゃんっていうところ、その機能要件から入っちゃうとご飯食べたいから入っちゃうので、いやパンじゃないといけない理由はみたいな、そこをちゃんと考えましょうみたいな考え方ですね。駅近物件がいいみたいな本当要件から入っちゃうと、駅といえど日本全国どこでもあるし、でも本当はじゃあ例えば福岡で働いていて、このエリアだから通いやすいところでみたいな、このなんか紐解きの部分っていうのがすごい重要なんですかね。もうまさにそうですね。当たり前の前提がなくなるんですかね。こう柳生さんが引っ越しをしたいってなったら、当たり前に博多が近いとか、博多駅近い、天神が近いとかっていうのはわかるけど、システムだったら他社に依頼するから、その前提がなくなっちゃう。確かに確かに。駅だったらじゃあ貸し駅でいいっすねって。貸しはちょっとなみたいな。そういうことですよね。そういうことですよね。なるほどなるほど。なので賃貸とかだと、物件だと目的から考えて、じゃあどういう物件がいいよねっていうところをちゃんと決めた上で準備をしていくから、家って建てるの成功しますよねっていうところですね。目的でいくと、転勤したので会社の近くに引っ越したい。家族が増えたのでもっと広い部屋に住みたい。これってas is と to be 両方入っていて、ペケペケなのでペケペケっていう、今が違う会社に行くけど転勤しただからこうしたい、家族が増えただからこうしたいっていうのが入ってるので、やっぱりそれをちゃんとやった上でやっていかないといけないよねっていうところが同じです。なのでシステムも難しくなくて考え方は同じなので、そういった考え方で深掘りをしていくと成功率って上がるよねっていう考え方ですね。ということで、じゃあ憧れの注文住宅を作りましょうっていうところでこう例えてますけど、理想と現実のバランスを取りながら最適な設計を固めていくっていうところが、すごく重要なポイントだよねっていうところですね。システムも一緒ですよね。予算が10万しかないのに、セールスフォースのセールスクラウドを100人入れたいですなんて無理な話。なので、同じくその予算とか、いろんなその要件っていうところから深掘りをしていって、それに対して優先順位をつけた結果、それが機能要件とか、プロセスになってくるっていう観点ですね。なので、システムの時も一緒で、現在のas isっていうところとか、予算感とか、スケジュール感とか、その現実的なところっていうところと照らし合わせながら、しっかりと優先順位をつけていかないといけないっていうのが、まずやらないといけない工程かなっていうふうに思います。具体的にゴルフをされてる方がいた時に、練習場をちょっと家に作りたいですと。ただ天気もあるし、寒い時嫌だしっていうところで、じゃあ部屋の中に作りたいよねってなった時に、でも部屋の中に作るのってすっげえ金かかるよねと。じゃあもう代わりにもう庭にネットつけてそれでいいよねって、これって結構現実的にちゃんと現状を考えた上で、いろんな目的も考えて、でもお金がないからこうしようっていうふうに考えてると思うんですけど、じゃあこれがシステムになった時にやれてますかっていうところですよね。なるほど。なんか今の話、ゴルフを家に作りたいっていうのは、これ多分僕の話だと思うんですけど多分これって要件もそうだし、優先順位付けの時にこれは絶対に必要とか、妥協案としてこれなら飲めるとか、もっと言うと、いやこれはもう諦めようっていう捨てる勇気もめちゃくちゃ重要だと思うんですよね。そこをどう取捨選択していくのかっていうところを合理的にやっていく必要があるし、特になんかシステム導入って会社の全社的な話だと思うんで、全員がある意味合理的な判断だったねって納得するための材料を揃えておく。そのためには as is to be があったりとか、ホワイの部分があったりとかっていう話を多分するんだろうなって今めっちゃ感じました。ただ僕はゴルフ練習場、家の中に作ろうと思います。優先順位高い。優先順位高い
から優先順位高いから。いやでもそういうことですね。そういうことですね。なるほどなるほど。今柳生さんの話を聞きながら思ったんですけど、自分のこととかも全部足し算の状態で終わって引き算していくなと思って、100点の状態から予算と合わせた時に70点しかのものしか買えないからマイナスしていくみたいなことが当事者だからパンパン決めれると思うんですよね。例えば書斎も欲しい、でも、ゴルフ場も欲しいってなったらどっち優先するかっていうと、もしかすると柳生さんは自宅で仕事することがなくて、近くのスペースがあって、そこでするんだったらゴルフのが近くなるしっていうのが全部一人称か二人称であると思うんですよね。私もしくはパートナーと私たちは。ただシステムになった途端にいろんな人との優先順位があるから、だから機能要件になっちゃって、あれができますかこれができますかっていうのが足し算が終わって引き算じゃなくて、全部機能だけの足し算で終わってるんじゃないかなっていうのはなんか聞きながら思いましたね。主語がちょっと曖昧になっちゃったりとか、なんとなく担当者目線での機能要件でなんか終わっちゃったりとか、だからそういうことがなんか起こりがちなので、結果的になんか確かに言われてみて分かったんですけど、なんか失敗の要素めちゃくちゃあるなって思いましたね。でルンバの話出てきましたね。ここ私すごく面白いなっていうか、この通りだよなっていうふうに思うポイントなんですけど、これ機能要件にしたらどうなるかっていうと、床を自動的に動いて掃除をしてくれるロボットが必要っていう機能要件の1行になりますと、もうその通りじゃないですか。すごく便利だし勝手に掃除してくれるしみんな欲しいよねってなるんですけど、じゃあ前提部屋が散らかってたらそれってどうなるのかっていう観点だと、その機能って意味がないというか、ルンバがそもそも動き回れないので、じゃあそのルンバが動き回れるスペースを用意することっていうのが機能要件に入ってるかっていうと、抜けてるケースがすごく多いんですね。もうルンバを動かすことしか考えてないので、ルンバもうルンバを自動的に動かして自分が楽しようっていうことしか考えていないので、そのスペースを取らないといけないっていうのが結構脳みそからなくなってるパターンが多いシステムだと。なのでいざシステムができた時にルンバ動いてますと、ただもうそうね。ワークしてないっていうですね。あるある。そっかそっか。っていうことはシステムの機能要件は前提良いですとあって、ただそれをちゃんとワークさせるためには機能要件の前提条件とか、機能要件を満たすための機能要件があるかどうかみたいなところが大切っていう意味合いなんですね。そうですね。なので最初の質問からすると、機能要件を先にやっちゃダメなのかっていうところはイエスではないと思っていて、やっていいと思うんですよ。ただやってる時にちゃんとそのルンバを動かすスペースがいることっていうのを出せるかっていうポイントで、出せるんだったらやっていいと思いますけど、やっぱり難しいと思うので、その前に先に要件の前に現状を全部整理した後に要件を作っていくとやりやすいよねっていうところが先ほどの最初の質問の回答になるかなっていうふうに思います。なるほど。実体験の話してもいいですか？どうぞ。僕もルンバ持ってて、家に帰ったらもう綺麗な床で整えられてるんだろうなと思ったらですね、椅子に引っかかってましたとかゴルフバッグに引っかかってましたとか、ここのスペース通れなかったとかで全然綺麗になってないケースあったんですよ。まさしくだなと思ってなんかずっと僕のこと見てます、もしかしてゴルフの話とかルンバの話とか。いやでも本当そうですね、機能要件だけじゃないし、それをワークさせるための前提のある意味環境っていうのかな、とか状況っていうのも整理されてないと、多分これ成り立たないなっていうのをすごく今聞いてて思いました、いやそうなんですよね。なんでルンバもゴミを吸う想定で我々は勝手に言いますけど、仮にもうちょっと大きいなんかピンポンダムぐらいのものを清掃したいっていう要件だったら、ルンバを動かしてスペースがあっても吸ってくれないので、ルンバじゃないよねってなるとか、なんかいろんな掛け算が1個の要素だけにも入ってくるので、やっぱりちゃんと業務プロセス整理しましょうねっていうところが私は重要かなっていうふうに思います。今回のその一番のお話をしたいポイントとしては ERP なんですよね。そのエンタープライズリソースプランニングっていうと全社を巻き込むシステム全社を巻き込むシステムなんで、その機能要件だけでいい場合と悪い場合があって、ERP だったら機能要件の前提条件もしっかりしなくちゃいけないと思ってて、ただ見える化したいです、ただ活動を記録したいですだったら機能要件だけでもいいかもしれないけど、セールスフォースを使って ERP を作りたいんだったら
ちゃんと前提条件も出しましょうっていう風な意味合いで捉えてるんですけど、はい、合ってます。合ってます。はい。で、まあ、じゃあ具体的に機能要件からスタートしてしまった時に失敗するよねみたいなところのちょっと経緯を挙げさせていただいてるんですけど、まずやっぱり自社のビジネスモデルとか、まあ、将来像の設計も未来ですよね。まあ、発展とか将来の業務っていうところの流れが説明できないと機能要件ベースからなっちゃってるよねっていうところだったりとか、あとはまあツールベンダーにこう問い合わせをして、こんな機能ありますよ、こんな機能ありますよ、こんな機能ありますよ、合ってる合ってる合ってるみたいな感じでそれが機能要件になってしまうと機能要件ベースでいってしまったりとか、あとはまあツールの比較をした結果金額とか機能報告しやすいよねみたいな観点でこう決めてしまうっていうところは結構あるかなっていうふうに思います。このあたりどう思います？ 2番3番、すごく落とし穴としてあるあるだと思うんですけど、今世の中がどんどん便利になっていて、ツール自体も進化していて、営業担当に問い合わせをするとこんな機能もありますよとか、もう超便利なんで使ってくださいみたいな営業めっちゃ来るんですよね。で、仮に断ったとしても、例えばメルマガで新機能が追加されましたで、機能が追加していけばしていくほど、まあ、料金は多少の変動が少なかったりするとですね、なんかお得になった感じするじゃないですか。で、結果的に上申とか倫理しやすいんですよ、ユーザー側は。でもふと思うとですね、それ使うのとか、使えんのとか、使う予定あったのとか、必要なのっていうと、多分ね、担当者みんなクエスチョンなのかなとも思っていて、だからこれもちょっとすごく自分の経験としてあるなと思って今聞いてましたね。私も一個なんか経験を話すと、前職の時なんですけど、タブレットで見積もりを作る機能が欲しいっていう機能要件があったんですね。なので我々はまだ若かったシンボリも含めて、よしタブレットで見積もりができる機能を作るかって言って、もうヒアリングかけまくって、すっげえ素敵なシステムができましたと。ただリリースの判定会の時に大炎上したんですよ。でそれ何やったかっていうと、機能としてはパッチだったんですけど、実はそれを使うのは屋根裏部屋に登る人たちだったので、ネットワークが全くつながらない環境でしたい。なるほどね。っていうのがあったんですけど、我々は業務を聞かずに単純にタブレットで見積もりをする機能を全力で作ったので、素敵なシステムなんですけど、屋根裏部屋に上がると何も使えないっていう、よくシステムだと非機能要件って言ったりもしますけど、やっぱそこもやっぱり業務を聞いてないからこそ起きてたことなので、やっぱそういう使う環境とか時間帯誰がみたいなのはすごく重要だなって思いますね。ってことは機能要件をパッて聞いてその通りに答えるんじゃなくて、ちゃんと 5W1H でいつ誰がどこでどんな状況で使うのかって聞かないと、その機能要件を満たすこともできない。はい。はあ、怖いですね。辛いですね。複雑ですね。複雑ですね。例えばですけど、皆さんExcel の機能いっぱいあると思うんですけど、何%ぐらい使ってます？多分 Excel だけだったら、いや、ほんと社内の中だけでもシンボルめっちゃ使えてるんですよ。僕は多分あんま使えてこなせてない。使おうと思ってもいないのが事実かもしれないです。多分僕はほら、高校とかでなんかいわゆる情報の授業とか、パソコンの授業とかで、それこそ Excel ちょっと教えてもらって、なんか SUM がとか IF がとかって、多分全体の 1% か 2% ぐらいしか使えてないんじゃないかなって思うんですけど、逆に言うと残りの 90% 以上は使ってない機能でもあるし、本当になんかあればいいよねぐらいでしかないと思うんで、だから本当その通りですよね。なんかいろんな機能があるから最高のツールだっていうわけでもないし、さっき言った通り、じゃあ使う前提条件がフィットしてないと一生懸命作ったのに無駄なものでしたみたいなことってめっちゃあるんだなっていうのを思いましたね。なのでツール導入が目的化になってしまうと失敗するよねっていう観点ですね。今回 Salesforce みたいなところで例えると、CRM とか SFA っていう導入がゴールになってしまうと、本当に情報を入力するだけのシステムになっちゃって誰も使わないとか、入力させることがシステムになっちゃってるので、そのせいですごく作業が増えてしまって時間かかっちゃったとか、現場が使わなくなってしまったとかで、現場が使わないので経営層は全然情報入ってねえじゃんと、成果出てねえよねっていうところで、じゃあ投資した意味あるんだっけみたいな感じでこうごちゃっとしちゃうっていうことがやっぱりどうしても起きてしまうので、我々フライクではやっぱり何を実現したいのか、目的とゴールみたいなところをしっかりとこう言語化した上で、じゃあ具体的にそれができた時にどうなるんだっけっていう、そのゴールに対する定量的な KPI とかを作ってやっていくっていうところを実施しております。じゃあそのツール導入が目的化しないようにすると、機能要件の前提条件みたいな
たいな、その機能要件が生まれてきた 5W1H を把握するのって、そのプライベートだったらなんとなく自分だけでできるじゃないですか。ただ会社全体だったりとか部署を横断してってなかなか難しいと思うんですけど、どういうふうなアプローチをしてるんですか？はい、我々はシステム導入が最後になるときっていうのは大きく今映ってる4つのプロセスに分けて実施をしてます。まず一番最初は業務設計とか、あとツール確定っていうところのプロジェクトを実施します。で、ここでは面白いのがシステムの話を一切しないっていう、例えばお客さんがセールスソース入れたいと思ってても一回ちょっともう忘れろと、セールスソースは今どういう業務をしてるのかっていうところとか、どういう課題感があるのか、いわゆる as is to be ですよね、っていうところをしっかりと設計していって、その業務に合ったツールって本当にセールスソースなんだっけとか、意外とキントンの方がいいんじゃないのっていうのを選定していくっていうプロジェクトをまず最初に実施します。で、ここまでいくと業務が綺麗になって、じゃあこのツールでいくといいよねっていうのが明確化されますので、これをもとに今度は機能要件を作っていくっていうところですね。これが2つ目のプロジェクトです。システム設計プロジェクトっていう形で、理想の業務とか本当に 5W1H が分かった状態で、じゃあこういう機能がいるよねっていうその選んだツールをもとに設計をしていく。で、設計が終わるとあとはもう作るだけなので、3番の工程でしっかりとシステム開発をしてしまう。で、開発が終わったら別にゴールではないので、その後しっかり使わないといけないので、使うためにシステムの運用だったりとかサポートっていうところを実施していくっていう、この大きく4つのステップで進めていることが多いかなというふうに思います。この横軸がちょっと恐ろしいなと思って、業務設計のプロジェクトが約8ヶ月間ぐらい、システム設計が14ヶ月、システム開発が1年、半年から1年で24ヶ月なんですけど、システムを入れるってなって2年後ってなったら、起案する側としてはちょっとやりづらくないですか？やりづらいですし、その承認もなんか折りづらいのかなとか、結局多分企業って承認をする意味ではどれぐらい投資をしてどれぐらいのリターンがあるのかとか、どれぐらいのある意味損失を防げるのかみたいな話だと思うんですけど、そこをある意味2年分最低でも考えなきゃいけないっていうような感じなんですかね。そこでいくとすごく難しいかなっていうふうには思うのは同意なんですけど、基本的にこの1番の業務設計をしないと何とも分かんないよねっていうところはあるので、我々やっぱりしっかりと業務設計は最低3ヶ月ぐらいやってしまって、その上で ROI 出したりとかっていうことをするケースが多いかなっていうふうに思いますね。でも一つ逆に言うといい気づきだったのが、フェーズを分けることによってなんか予算レーンを変えるっていう見方もできるかなと思ってます。例えばツール確定プロジェクトにおいては、じゃあ例えばいわゆるIT とか上司数の部署の予算から出して、でその次じゃあ実際にプロジェクトが始まっていって、最終的には例えば販管費になるのかとか、マーケ活動をしていく上での必要なツールってことになれば、いわゆる何か科目的な話で言うと別のものになるのかとか、それを多分そういった前者的な合意を取っていく上で予算レーンがもしかしたら変わるかもしれないっていうのも、ちょっと今これを見て思ったことの一つですね。あともう一個あるのは、一番のところで実は費用対効果が出るっていうことってすごく多いなっていうふうに思っていて、今すごい複雑な業務をしてるけど、システム入れずにそれを業務をきれいにしただけで人件費が半分減りますとかっていうのもザラにあるので、なんかぜひまず1番をまずは整理って形でやる、ちゃんとスコープ切ってまず1番で予算取りをしてやるとかっていうのも、方法としてはありなんじゃないかなって思いました。確かにそれすごくいいですね。なんかどうしてもこの手のものって、じゃあ本当に2年間かけてやりますって言った場合に、本当の成果が出るの2年後ですとか3年後ですってなったら余計投資しづらいと思うんですよね。そこはなんかある意味アジャイル的に、いやもう小さい仮説検証で進めていって、実は半年後に結果が出るわけじゃないけれども、その答えを先に知ることができますって言ったら、多分その次の投資もしやすいですよね。我々が最近やってるのは、その業務設計プロジェクトの前に2時間無償ヒアリングをさせてもらってて、そのタイミングでお客さんの売上規模だったりとか、システムを導入せずにこのまま走り続けた時にどれだけ人が増えるかみたいなところの人件費と、あとはその社内の中で賄いきれなくなるだろうから外注費がどれだけ膨らむかみたいなところまで計算をするんですね。で、システムを入れた時におそらくこれぐらいで済ませようみたいなことを、その人ベースの伸び率であったりとか、外注費をどれぐらい抑えるかみたいなところで計算した時に、3年とか5年で減価償却を考えると、もちろん1年目2年目は赤字だけど、3年目から黒点するよねみたいなところで費用対効果をプレで出すんですね。なるほど。でそれを仮説検証するための業務設計プロジェクトみたいな形
ですね。それすごくいいですね。多分この考え方多分みんなないと思いますよ。本当になんかツール入れます。費用これぐらいです。構築に別のパートナー入れてこれぐらいかかります。あとはもうそのまま流れますみたいな感じで、多分費用対効果もなんか正直だいぶ鉛筆舐めたところになってると思うんですけど、そこをある意味こう細切れにして予算レーンを変えたりとか見方を変えて答えを先に知るっていうのはすごくいい進め方だと思いますね。なんとなく肌感で言うと、この ERP を入れるときって、100万単位じゃないじゃないですか。はい、大体の予算感的に言うと、24ヶ月、2年間で大体どれぐらいの規模なんですか？どのくらいですかね。もちろんボリュームによりますけど、2000万とか2500万とかが多分スモールになるんじゃないですかね。全部合わせて。じゃあ3000万ぐらいを持ってるときに 10% の利益率を丸々投資するってなったら3億ですよね。3億ですね。ってことは、丸々投資できるわけがないので、規模的に言うとミニマム10億ぐらい。アベレージで30億ぐらいの企業がシステムを3000万ぐらい入れるときにはこれぐらいの時間をかけた方が良いっていう感じなんですかね。そうですね。はい。30から50億企業が2年間かけて3000万ぐらいのシステムを入れるっていうのは肌感的に柳生さん的に検討しますか？それともなんかもうちょっとレンジ高そうですか？検討の余地はあると思います。でさっき言った通り多分今回のこのプロジェクトにかける予算感っていうところももちろんこれによって利益売上が上がりますはベストですが、多分それ以上に見えていない多分その支出も多いと思うんですよね。人がすごい労力かかっているとか別の外注かけているとかっていうケースもあるので、ここは本当に多分いろんな予算を見ている部署、経営管理とかもしくは DX 推進とかされている方でも多分そこの現状の起こっているところからの支出をしっかりと判断してどうバランスを取っていくのかっていうのはすごく重要かなって思いますね。単に投資しましょうではない話かなと思う。だからこそ多分このフェーズを分けるレーンを分けるはすごく重要かなって思いましたね。じゃあ仮に30億から50億の企業で費用対効果も出そうだってなったら不安になるポイントってないですか？これで進めるときにあたって。まず3000万4000万5000万かけたときにその後もどれぐらい継続してその費用がかかっていくのかとか、あとはそのインパクトをちゃんと全社に浸透させられるかどうかっていう次ちょっと運用の話とかにもなるかなとも思いますね。だからこそ多分運用機能要件だけではなくて多分その他の運用フェーズのかかる労力手間その辺もちょっと気になるなと思いましたね。確かに入れて終わりじゃないですもんね。ERP だったらなおさら自分たちの業務にもすごく関わってくると思うので、あと業務設計システム設計で何するか気になりません？気になります。この6ヶ月ぐらいそもそもそこが一番重要ですしすごく気になりますね。はい。その言わせた感すごい 100% なんですけどちょっと別観点で話しすぎちゃいました。後編ではこの内容をフライク社をモデルとしてビジネスモデルの再定義とか今後のビジネスの整理とかっていうのを新堀さんの方から教えてもらおうと思ってますので、後編もしっかり続けて見ていただけたらなと思っております。では次の後編でお会いしましょう。バイバイ。